ロックダンス入門を教えているヒッキーと申します。よろしくお願いします。レッスン内容は、最初の30分間、しっかりストレッチをして、筋トレを、腹筋と腕の曲線、体幹をやったりしています。運動不足の方は週に1回ぐらい、30分かけてゆっくりじわじわ汗をかきながら、ストレッチと筋トレをやっているので、そちらの方ももしよかったら、運動不足解消に使ってください。その後、1時間に関しましてはリズムトレーニングとロックダンスの基礎を、半分以上、ゆっくりやっております。たまには振り付けで長くなったりするんですけれども、なるべく振り付けに入っても、分割して、ゆっくりやっていけるようにしてるつもりなので、ぜひ、たまに難しかったりするんですけれども、そんなに思いっきり次が長くて、追いつけないっていうクラスではないので、来てもらって、最初はコピーなりいっぱい汗をかいてストレス発散やロックダンスに興味持ってもらえるようなクラスに一応しておりますので、ぜひぜひ、初心者の方も、基礎を習ってもうちょっと細かいことをやりたいなっていう方もぜひぜひ、あとは普通にエクササイズとして僕も結構レッスンの汗をかくのが好きなので、ぜひ汗をかいていっぱい運動したいっていう方もぜひ、いろんな方、ウェルカムですのでぜひ来てください。お疲れ様でした。